ゲームボーイアドバンス。世界のどこかにあるスライムの街、平和に暮らすスライムたちを突如襲った謎の尻尾弾。さらわれた仲間たちを救うため、今冒険の旅が始まる。伸びて弾けてモリモリ乗せろ。スライムモリモリドラゴンクエスト衝撃の尻尾弾、11月14日発売。